違いのない楽器の選び方をお伝えする弦楽器サラサテの北見です。前回まで15本にわたりまして、この鈴木真一著の奏法の哲学についての動画を上げてまいりました。今回はそのまとめといいますか、全部私なりに見直しまして、一部その誤解を皆さんに与えてしまうようなところがあったのではないかということで、そちらのご説明と、あと補足といいますか、この後ですね、気がついたことなどをお話ししたいと思います。この本の中で述べられているテーマとして、この弾いた時の音、自然音、この音を基準に弓で弾いた時もその音が持続するように鳴らしましょうというのがまあテーマでした。そこでまあ私が動画の中でちょっと強調してしすぎてしまったために誤解があるのではないかと思われた部分がありましたので、そちらについてちょっとご説明したいと思います。それは弓を持つ形など、あと構えとかですね、そういったものにあまりこだわらないということを私は申し上げたんですけれども、それはそういう弓の持ち方とか構え方がどうでもいいということではございません。そちら北見は構え方なんかどうでもいいとかですね、弓の持ち方なんかどうでもいいんだというふうに言ってたというふうに解釈されてしまうと困りますので、そこはちょっとまあ補足といいますか、説明させていただきたいんですが、結局その弓をどう持つか、その形にこだわってそれをまあ悩んでおられてもですね、その出す音、どういう音を出すかという目標が定まっていないのに、その形にこだわっても仕方ないということを申し上げたかったわけです。それでまあおそらくまあこの鈴木真一先生もそういうおっしゃりたいことは、結局バイオリンのいい音を目指す、その名人が出してるバイオリンの音はなぜあんな素晴らしい音なんだろうと、それは どうやったらそれに近づけるのだろうかということが、多分その鈴木真一先生も言いたかったことなのではないかと思うわけです。でそのヒントとなるのがこの弾いた時の自然音、これが、この音を目指すべきではないかと。ですからそのためには、持ち方がどうであってもこれに近い音は出せるのではないかというのが私の言いたかったことなんです。ただしこの音をいつでも安定して出すためには、やはり安定した正しい構え方、その人なりに無理のない、弓の持ち方、弓の持ち方はやはり指の長さとかそういった、個人差がございますから、先生がこうだといった構え持ち方が必ずしも指の長さ等でできるかどうかは、その個人のその、まあ、体型といいますか、身体的な特徴といいますか身体的な違いによるとは思うんです。しかしまあその人なりに無理のない持ち方、それはいつでもこの音を安定して出すためには、そのやはり安定した構え方、持ち方というのは当然必要になってきます。ただし繰り返しになりますが、どれが正しい構え方なんだろうか、どれが、正しい持ち方なんだろうかと言っていて、こういう音しか出してなかったら、それは何にもならないということです。とかくやはり、バイオリンはいろいろこう考えなければいけないことがあって、
難しい曲を弾けば弾くほど、それがやはりいろんなことに気を使っていかなければいけないという、そちらの方にこう気を取られて一生懸命になってしまうことが多いのではないかと思います。そうした時にこの原点といいますか、いい音とは何なのか、それはこのバイオリンが教えてくれてるということなんですね。この自然音にもう一回立ち返って、いい音を出す、その名人がなぜいい音を出し、名人のバイオリンはなぜいい音がしているんだろうか、それにどうしたら近づけるんだろうかといった、音の、作り方、きれいな音を出すということ、そこにまあ立ち返っていただく、まあ、最終的にはそのために、合理的な構え方、無理のない構え方、疲れない構え方、それがその人にとっての正しい構え方であり、姿勢であり、弓の持ち方であると思います。ですから、決してその構え方なんかどうでもいいんだと、弓の持ち方なんかどうだっていいよと言ってるわけではございませんので、その点は、誤解のないようにしていただきたいと思います。そしてもう一つですね、この、まあ、あの本をの基づいて、この動画を作ってからですね、三山直久さんの DVD を、もう一回見直してみました。そうしますと、その三山先生もですね、自然音という言い方はしていなかったんですが、このバイオリンが音を出す仕組み、メカニズムはどういうものかというようなお話をされておりまして、それはこのやはりこの自然音という言い方はしてなかったんですが、この弾いた時の音を弓で連続して、出すというようなお話をしてました。でそれで、ちょっと私もそれは面白いなと思ったんですが、これはまあ今私の動画でも鈴木伸一先生も、まあ、こう弾いた時の音を、基準にこう話してますが、三山先生はこの弓で短くこう落とした時も、まあ、当然ながら同様にこう弾いた時と同じ音は出せるわけなんですね。ですから弾いた時と弓の乗せた時では当然違うよという話ではなくて、弓でもこういう指で弾いた時の鈴木伸一先生のおっしゃる自然音に近いもの、これはまあ出るわけなんですね。ですからこれを弓で弾いてるんだけど長くだんだん長くしていくことができるかどうかっていう、そういうことが、まずまあバイオリンがどういうふうに音が出ているか、それは弾いても弓でこの短く弾いても同じように、この弾いた時と同じような音が、響きがこう残ります。その響いたバイオリンの響きをいかに持続させるかということですね。それが、三山先生の私も DVD を見て、このやり方も考え方としてはその皆さんにヒントになるんではないかというふうに思いましたので補足させていただいたわけです。ですからこういった時はちゃんと響きが残るのに、弓で弾いた時にこうなってしまうのは何が悪いかというのを自分なりにこう圧力やスピードを変えてみる、そういうことによってこの弾いた時、あるいは短く弓で弾いた時の音に近づけていく、これは繰り返し動画でも申し上げましたが、先生がいることではないんですね。ご自分がよく自分の出している音を聞くこと、それによって、近づけられるわけですので、そこのところをですね、皆さん、
気をつけて、まずこう自分の出してる音を聞く、そしてその何が基準なのかということが、何がいい音なの、いい音って何なんだといった時には、この自然音あるいは弓で弾くんだって短く弾けば、こういうふうに楽器が響いて余韻がこう残るわけですね。その余韻を長く弾いた時にも持続させること、それこそがやはりバイオリンの美しい音、それを作り出すことであるということだと思います。もちろんこれだけでバイオリンの、演奏が完成するわけではございませんので、まだまだ難しい、ところというのは、続くわけですけれども、ただそのいい音が出てないのにもかかわらず、いくらそのいい音でない音符を重ねていってもですね、いい音楽、美しい音楽、人が聴いて、いい音楽だねと思ってもらえるようなものは作り出せないと思います。まずはやはりこのバイオリンのいい音、それを、出していただく。もし、自分が、難しいことをやってて、ちょっとその、いい音に対して、ちょっとおろそかになってるのではないかと思った時には、ここに戻って、一度点検していただくと、ますます、おそらくそのバイオリンの、いい音が出せるようになって、もっともっとご自身もバイオリンがお好きになっていかれるのではないかと思います。長くなりましたので、次の動画では、これもこの動画のシリーズで、共鳴の一点というのをやりましたけれども、その共鳴の一点について、実際にその他の弦が振動しているところというのがちょっと動画では、お示しできてなかったと思いますので、その点をちょっと実際に、共鳴している時の弦の様子というのを、お伝えしたいと思います。それはこの次の動画で、またお伝えしようと思っております。